一人でいると寂しいのかな、みんなでいると楽しいのかな、一人でいると考えてしまう、何かやること他にないかな。季節くれば新しい、目まぐるしく流れてゆく、つま先立てて頑張っても少し涙溢れ出る、いつか届くだろう空を舞う僕たちは、風と一緒に加速してゆく、一緒に咲こう僕たちは、笑おうまた秋に飛んでゆけるように、僕たちは空を飛ぶ花になる、青空へ少しずつ自由に、凸凹道や硬い道でもゆっくり咲こう、そこで花になろう。タラショウさん、ドキンちゃん、ひまりママさん、旅猫さん、ポコミ、ミケチン、リュウヘさん、カフェとモカさん、イチゴちゃん、ナナママ、ビッカサンダーマウンテンさん、アカラホリックちゃん、キビパン、ソルラバちゃん、アンちゃん、つくねちゃん、ハイキューさん、リュウピさん、ウォンさん、メイちゃん、オノチさん、皆さんありがとうございました。19たんぽぽお送りしましたけれども、これね、まあ秋にもね歌っていいんじゃないかと思ってね、歌ってみましたけれども、まあ何かとこうセンチメンタルになる秋なんで、本当はまあ春の歌だと思うんですけどもね、うん、来年またこうやって笑っていられるように頑張れっていう、まあ、歌なんですけれども、うん、約束なみたいな感じの曲なんですけどね。はい、先日から流行ってますミッキーの声はなぜ裏返ってるのコーナーなんですけども、勝手にやってますけれどもね、ラジオネームひまりママさん、いつもミニーと一緒にいられるから幸せすぎてつい裏返ってしまうのかなということなんですけども、さすがひまりママさんらしい素敵な回答ですね、ありがとうございます。残念ながらブブーですね。答えなんですけども、ググった方も結構いるみたいなんですけどもね、まあ、ググれば多分出てくると思うんですけども、ミッキーの初代声優さんっていうのがまあヒントなんですけどもね、ミッキーの初代声優さんがまあ裏返ってたんですよ声が、まあ、そこからずっと来てるんですけども、その、初代声優さんっていうのが実は有名なウォルト・ディズニーさんだったんですよね。でこのウォルト・ディズニーさんが、まあ、最初ね自分で作ったミッキーを自分の声でははって言いながらやったわけですよ、はい、なんで未だにそれが残っているということで、決しておねえなわけじゃないですからね、タラショウちゃんね、はい、これねどうしてもディズニーネタを語っちゃいますね、長い時間もう一日中語ってられるわ。今度はあれですね、この深夜枠とか作って、あの夜中だけ限定でアップしようかな。1時ぐらいから5時ぐらいまで限定でね、30分ぐらいずっとあの喋ってるような、あの放送禁止用語は入れない程度で、危険度 85% から 90% ぐらいですね。あのよくラジオで AM ラジオでね、ジャンクとか知ってる方いるかな、まあ、オールナイトニッポンとかもそうだと思うんですけども、30分ぐらいずっとほら最初喋ってるじゃないですか、そういうやつやってみたいなと思って好き勝手に。はい、ちょっとね、それ考えてますんで、はい、19たんぽぽお送りしました。今日はめちゃめちゃいい天気ですね、晴れてます。午前11時13分ですけれども、後でもう一曲いけるかと思いますけれども、はい、青空の下の東京スカイツリーのふもとからお送りしました。日差しが暖かくてポッカポカ、DJ パピーがお送りしました。 Keep on smiling!